半馬平先生です。まあこれね、これを打ってね、外して下がらないで上がっちゃった場合ね、ここで打ったんですよ、またね。でね、ここで全部決算しちゃうんです。儲けなしで0円でね、こう2つ入れたでしょ、難品でね。で、儲け取らない。ね。でここです。下がったらチャラで、ね、我慢しましょう。というのは上がっちゃったんで戻る確率が大きく減ったんですね。だからもし上がっちゃったら大金損しちゃうからね。だからここで打った時はちょうどいい時だな。で今218万6886円資金ね投資してるんですね。で1万ドルと1万ドルで2万ドルなんですね。これライブ投資なんですけど、でこれね、ここまで起こったらもう決算しましょう。外した時はもう儲けなしのね、ストップ取り、ストップにしましょう。決算ね、怖いよ。2万ドルだってね、試験投資したとこ218万だからね、288万6886円上してるんだからね、大金だからね、それでもね。間違えたらいけないからね、やっぱね。それが一番いい経験ではそんな感じですね。外して読み違ったらもうすぐ儲けなしで決算しましょう。それは絶対守んないといけないかもしんないな。これこっからこう上がってね、こんなに下がるかもしんないんだよね、実際はね。だけど読み違ったんだから、ここ打ち方ね、そういう予想じゃないからね、すぐ諦めましょうね。マイナス4600、まあ5000ぐらいですね。これここのシグナルだったとしたらね、多分ここで、ここら辺で打つんですよ。じゃあね、ここで下がって、そのもっと上がっちゃうわけですね。で、これ以上上がっちゃったらやめましょう。これシグナル来て、ここで打つわけです。下がってって。ね。下がっていったらこれ、こう下がっていったらいいなと。で戻ってきたらここでやめちゃいましょう。一目盛りだけの儲けね。1時間足だから相当あるわ、稼ぐ量が。1500円ぐらい出ますからね。怖いから1目盛りっていいでしょ。これはね、どうするのかな。これは上に上がってからやめましょう。ね。これ下に下がってるからいいです。ああ、だけどこれ上に上がってるからやめましょうっていうことじゃないの。ここにあるからね。まだちょっと様子見るのかな。ね、下に降りてから見るのかな。ね、そんな感じ。これは上上がってるから見るのかな。こうでしょ。ね。ガチャガチャしてないとちょっと怖い。